どうも皆さん、ようそろ岡山と申します。バディミッションボンド実況プレイ、今日も続きやっていきたいと思います。ということで今回からミッション5、三日倉島の大花火、こちら見ていこうかなと思います。前回ね、このミッション4を終えまして、無事にハイジャック班との一悶着も終わりまして、飛行船で三日倉島に着くことができたんですが、謎の詐欺師チェズレイ・ニコルズとの出会いによって物語が渦巻いていくと。いや、早速見ていきましょう。楽しみ。相変わらずおしゃれだな。あ、誰あの奥の人。オープニングにいた人かな。なんかオープニングでさ、出てたキャラクターで何人か出てない人いるじゃないですか。いつ出てくるのか楽しみなんですよ。同日夜、三日倉空港到着ロビーに、にて。すごい豪華、いきなりカジノあるけど。いろいろありすぎたけど、ついに着いたぞ三日倉島。もう俺たちもしかしたら死神なのかもしれない。あのコナン君とか金田一みたいな。父さんの死の真相、そしてディスカードの尻尾、全部必ず掴んでみせる。うん。それにしても、いやすごい、めちゃめちゃ綺麗。あ、ピアノまである。さすが歓楽島の玄関だな。空港内にカジノやらピアノやら、あのストリートピアノ引き逃げ動画流行ってますよね、 YouTube で。全てがキラキラしてて賑やかだ。かっこいいな、これおしゃれだね。でも一番賑やかなのは。飛行船の乗客の方ですよね。解放された今のお気持ちを。ああ、そうだ、ハイジャックされてたんだった、そういえば。そうだ、ハイジャックされてた船、あ、船じゃねえや、まあ、船っていうか飛行船かに乗ってたお客さんなんだ俺たち。ハイジャックの時の様子をお聞かせください。僕らの周りだ、汽車の山、山、山。まあ特ダネだもんな。一言、一言。お母さん、命かかってたってのにな、こっちは。こらこら、こんなに群がったら子供が怖がるでしょう。いた、誰マイクで殴ったの。一言、一言。鍵詰めを取り戻した後でよかったぜ。壁はぶち破って進むもんだな、あドギー。まずいって、全国放送でバレるから。うわ、まずい。苦手な空の旅と相まってビーストモード寸前だ。なんかエヴァ2号機か。なんとかこの騒ぎを収めないと。一言、人。あれはチェズレイ。チェズレイ、すごいピアノ。すごいわ。これってプロも弾くのを避けるって言われてる超難易度の曲じゃない。しかもめちゃくちゃ美形。あっちを取材しようかしら。うん、すごい公私混同だ。ルーク、ルーク、記者の目がそれたよ。今がチャンスじゃない。ユリちゃんもね、チャンス。うん、ありがとう忍者さん。チャンス逃してばかりだって。よし、こっそり逃げましょう。うん、ありがとうチェズレイ。ナイスサポートでしたね。同日夜、三日倉空港入り口。はあ、ようやく記者たちを負けた。めっちゃ綺麗だな、空港の前。ガラス張りじゃん。皆さん、お疲れ様でした。あ、お疲れ。ああ、君も抜け出せたのか。ありがとう、おかげで助かっ。いや、むしろこのゴタゴタは彼が元凶では。確かに、至極当たり前のことをしたのではないか彼は。どうかなさいましたか。彼は僕たちと同じくディスカードを追っているという。なんか怖いガみたいな、なんかガの羽の模様みたいなやつ着てんな。そして仲間になるような素振りを見せている。信頼していいのか。だが彼は悪質な犯罪者、仮面の詐欺師だ。本来ならば警察に。警察。読まれてるぞ。
表情に出るな、ルーク。いえ、当然のお考えですよね。私にはかの怪盗ビーストにも並ぶ財貨があるのですから。そうだ、アーロンもチェズレーと同じく世界的に有名な犯罪者。確かに今ダブ両手に犯罪者両手に花じゃない、両手に犯罪者だ。だけど僕はもう彼のことを仲間だと。そうだよな。何ガンつけてんだクソ犬、文句でもあんのか。彼が僕をどう思っているかはさておき、僕の方はもうアーロンを仲間だと思ってる。絶対犬としか思ってないよ向こうは。そうなると僕にチェズレーだけを糾弾する権利はないような。グーム、バカ正直。ルーク、うなってるとこごめん。でもさ、急がないとバス待ちの列がひどいことになるよ。バス？うん、特に劇場街に行くバスは混むからさ。劇場街？あ、木馬さんすみません、話が見えないんですが。俺ね、劇場街で昔なじみと会う約束をしてるんだ。さっき電話がつながったからお前さんたちも連れてくって言っちゃった。飲みに行くの？それはまたどうして？その人ディスカードの情報を持ってるんだって。ファッ、そんなうまい話ある？てか木馬さんはディスカードと関係ないんだよね多分ね、その因縁みたいなのは。みんな追ってるんでしょ、ディスカード。さっきそんな話してたじゃない。ただのおっさんじゃねえと思っちゃいたが、てめえもディスカードを追ってる口か。あ、やっぱそうなのか。そうね、そんな感じ。まあ詳しい話は後にしようよ。木馬さんも追ってるんだ。確かにそれはただものじゃないわな。記者にも渋滞にも捕まりたくないじゃないね。ついていく価値はありそう。あ、はい。じゃあとりあえずバス乗り場に。んた、しょんべんならバスの窓からしろ。すんなすんな、絶対すんな。捕まるよ。そうじゃなくてチェズレーがいないんだ。捕まるとかじゃねえ、ダメだ倫理的に。もしかして僕が警察に突き出すと思って逃げ出したとか。いや、ないでしょう。相変わらずめでたい頭だな。殺にビクつくなんざ小悪党のすることだ。君が僕にそれを言う、この説得力よ。ま、奴が失せたなら何よりだぜ。ぶちのめす手間が省けた。確かにアーロンとの相性は最悪っぽかったな。ちなみに僕はというと、仮面の詐欺師チェズレイ、もう少し知りたかった。正直苦手だと思った。関心を持つべきじゃない。正直俺はもう少し知りたかった。僕はもう少しチェズレーのことを知りたかったかな。気になるキャラだよね。俺声も好きだし。あんないかがましい野郎の何を知りたいんだよ。確かに仮面の詐欺師は世に名高い悪党だけど、もっと話してみたら違う一面が見えるかもしれない。噂や評判じゃなくて自分の物差しで相手の人となりを測りたいんだ。うんうん、素敵。ちなみにルークの物差しで測った怪盗ビーストってどんな人？そうですね、乱暴者ですが情に厚くて親しみやすい。それ以上ほざくと殺すぞ。なんで？褒めてるのに。木馬さん、僕の物差し壊れてるかも。そうかな。ガリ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 って言ったの半分に畳めるタイプかもね。クソ詐欺師のことなんざどうでもいい。とっとと動くぞ。どうせまたフラッと帰ってくるでしょ。ああ、分かった。ではぶらり楽しいバスの旅、二名様ご案内。でも誰なんだろう木馬さんの知り合いって。あ、果て前に S 系列三神楽交通をご利用いただき誠にありがとうございます。いえいえ、まもなく
ブロッサム入り口です。あ、右上になんかねぶたみたいなのがあるね。さっきちょっと言いかけたけど、手前にあのなんだっけ、かぐら姫か、かぐら姫のポスターで、奥にスイちゃんのポスターがあって、パンケーキとかもあるね。ブロッサムというと、イカグラ島の大部分を占める都市の名前だ。へえ。劇場街もブロッサムの中にあるんですよね、木馬さん。と、そうだ、二人は後ろに座ってるんだった。がっつり寝てる。木馬さんはさておき、よだれ垂らしてんじゃん、アーロン。鼻ちょうちんまで出てる。かわいい。寝とる。あ、知らぬ間に酒飲んでる。何してんの。一升瓶ってそりゃ酔いつぶれるよ。半分ぐらいなくなってんじゃん。こっちは苦手な空の旅が相当答えたわけね。眉毛ピクピクしてた。これはいかん。奥がしっかりしないと乗り過ごすぞ。もうすぐ着くブロッサム入り口から目的地の劇場街まであと何駅だ。え、集中しよう。サーチモード。劇場街まであとどのぐらいか把握しよう。え、どうやって。ああ、これか。次はブロッサム入り口だ。そこから劇場街まではあと、ブロッサムエントランス。はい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 。この広告の女性、どうして頭にヤシの木を。さっきあったろ。びっくりするわよね。あら、かわいいおばあちゃん。あ、すみません、思わず声が。気にしないで。これはヤシの実族っていうのよ。ヤシの実族。ヤシの実族、タケノコ族みたいなことか。頭にヤシの実をつけて着物を着るのが若い人の間で流行ってるんですって。あ、完全にタケノコ族だね。あなた、あなた。流行ってのはわからんもんだ。神楽姫みたいな古典物が今になって受けるんだから。呉服屋なんか神楽姫様様ね。今や若者のブームに支えられてるし、着物なんて年寄りは着やしないもの。あ、そうなんだ。なんか逆転してんだね。じゃあブーム、流行か。僕とは対極にいる人たちだな。まあ、同じスーツしか着てねえしな、ずっと。で、ちょっとついでにこのスイちゃんは調べられないんかい。ほな、まあここの路線図でしょうね。これは路線図だな。もう完全にあったじゃん。劇場入り口まであと3駅だ。青が海岸線、赤が中央線、緑が山麓線だ。うんうんうん。あ、てか中央線だったら一駅だ。うん、僕らが乗っているのは何線だっけ。そんなぼーっと考えてるうちに多分もう着くよ。このバスは海岸線カジノ街行きだ。あ、ってことはじゃああと3駅だ。劇場街まであと何駅か今ならわかるかもしれない。うんうんうん、よし。さて、他になんか見れるものはないのかな。あ、あるじゃん。あ、スイーツの広告。バス広告だ。なになに。歯ごたえゼロの霞パンケーキ、年配のお客様に大人気。ゼロはやだな、多少残してほしかった。口に入れた瞬間に溶けるってのはよく聞くけど、歯ごたえゼロって下手くそマーケティング。正直猛烈に食べたい。刺さったんか。歯ごたえゼロどう刺さるねん人に。まあいいだろう。よし、タッチ完了。ブロッサム入り口、ブロッサム入り口です。お降りの方はお忘れ物にご注意ください。今がブロッサム入り口だから、劇場街まではあと。さあ、ヒーローチョイス。2駅、3駅、4駅、3駅。このバスは海岸線なんだからあと3駅だよな。素晴らしい。まあ、まだ寝かしといてあげよう。
またピックついてる。しかし2人ともあと3駅で起きるだろうか。アーロンなんか起こした瞬間に鍵詰め飛んできそうで怖いわ。絶対寝起き悪い。立ち止まらず奥に詰めてご乗車ください。結構混んできたぞ。発車します。お捕まりください。揺れるね。おお、おっとっと、びっくりした。今すごいあのコントローラーがビューって揺れた。あのよかったらこの席をお譲りします。おや、すまないね。ありがとう。めっちゃいい声、めっちゃいい声、そして聞いたことある声、まさか。よっこらっしょ。そのガイドマップ、もう話しかけてきた。え、かっこよくない、おじさん。はい、空港で配ってるやつだね。観光に来たのかな。なんか何形態かに進化しそうな声してんな。そうです、三神楽島は初めてで。おすすめスポットとかありますか。たくさんあるさ。歓楽街はもちろん、温泉、自然にグルメもね。きっと君の思考に合ったものが見つかると思うよ。旅行では何を重視するかね。そうですね、史跡巡りとか。はあ、渋いな。好きそう、ルーク。土地の歴史や成り立ちが分かると旅も楽しくなりますので。本当にいい性格してるな、ルークは。うちの娘と気が合いそうだな。娘も歴史好きで、と、それはさておき。あら、結婚相手見つかったかな、ルーク。史跡なら山奥にあるにはあるんだが、残念ながら今は立ち入り禁止になっていてな。怪しい、ディスカードじゃないの。まずはこのブロッサムを気に入ってくれることを祈るよ。S系列三神楽交通をご利用いただき誠にありがとうございます。あ、こちらこそ。まもなく劇場街入り口です。あ、ご丁寧にどうも。いつの間にか目的地だ。アナウンスに応答するやべえやつ。アーロン、モクマさん、起きて。劇場外入り口です。お降りの方はお忘れ物にご注意ください。では僕たちはここで降ります。お気をつけて。ありがとう、話せて嬉しかったよ。握手を頼めるかな。もちろんです。手を握る。はい、さようなら。良い旅を。なんだ、親指にしていたなんか桜の花が二輪でいいのかな、二弁なんていうのかちょっと分かんないけど、桜の数え方がなんか書いてあったゴールドのね、指輪してましたね、親指に。なんか普通に良さそうなおじさんだったけど、なんか明らかに重要キャラなんだろうな。ああやって露骨にね、こうなんか前に出されたってことは、声も良かったし楽しみです。同日夜、三神楽島劇場会。うわぁ、あーすごい。あ、忍者じゃんだ。赤と黒の忍者じゃん。きらびやかだな。さすがは陥落島だなあ、アロン。眩しい。まあ起きたばっかだからな。鳥殺ってのはバカの一つ覚えみてえにサーチライト当ててきやがる。ぶっ壊されるだけだっつうのに。めっちゃ寝ぼけてる。ルパンのあのオープニングで有名なやつね。三神楽の夜には世界中の昼が集まるなんて言われてるらしいよ。かっこいいね。世界中から素敵な女性やお酒も集まってるんだって。たまらないね。お、どこからか格調高い音楽が。ああ、聞いてると
心が落ち着いて。ん？どうしたの、ルーク？まさか今、お芋って聞こえませんでしたか？え？お芋？おじさん全然気づかなかったな。いや、女性の声で確かに聞こえたぞ。一体どこから？お芋？集中しよう。はい、気になるところを調べよう。え、調べようと言われても。選挙か？すごい音量で政治家らしき人が話している。うんうん、我らの身の安全はマイカの里の問題を解決しない限り担保されないものであり。担保されないものか。なんだ、事情はわからないけど難しい問題があるんだろうな。マイカの里、なんか後々出てきそうだな。巨大スクリーン、オペラハウスの巨大スクリーンか。映像の中で女性のオペラ歌手が歌っている。あ、よく見たらなんかめっちゃポテトついてる。いろんな男に粉をかけたわ。あー、芋、完全にこれじゃないか。これオペラなんだよな。どんな話なんだろう。え、何してんの今俺ら。今俺ら何してんの。うわ、あの男性のポスター、もうポスターって呼べる大きさじゃないな。かっこいいホストさんかな。オペラマダムポテトフライでマダム最愛の芋公爵役に決定。なんだそれ、くだらねえ。芋公爵。え、アーロ、もしかしてあのポスターに書いてある文字が読めるのか。いや、もはや驚くまでもないだろ。もうアーロの目がすごくいいのは分かりきってることだ。え、見えるに決まってんだろ。どんな世界が見えてんだろアーロには。いや、僕の目じゃ文字が書かれてることすら分からないよ。俺にも全く分からん。さて、あとなんだろう。あ、てか花火すごい、花火が上がってる。どんどん。あ、忍者じゃん。映画館もあるんだな、あの巨大な看板は。変身超人忍者じゃん、ザ・ムービー。芋がお前で、お前が芋で、俺がお前で、お前が俺で。忍者じゃんが映画化、正直すごく見たいぞ。今はそんな暇ないけど。あ、知ってんな忍者じゃん。やっぱり今ならどこからお芋が聞こえてきたのか推測できるかもしれない。もう答え出てるよ。どういう話してんの。ついでにこれは、このきらびやかな街にしては地味なポスターだ。うん、ナウヒリング舞台照明運搬のアルバイト急募、力自慢大歓迎、今なら石焼き芋プレゼント。え、なんかこの島芋で溢れすぎじゃない。力自慢を募集してるのか。僕たち4人の中だとアーロン向きの仕事かな。あ、もうチェズレイを人数に入れてるんだ。いいやつだなルーク。さあ、まあこんなところでしょう。よし、わかったぞ。さっきのお芋はあそこから聞こえたんだ。ヒーローチョイス、お芋が聞こえてきたのはオペラハウスのスクリーン、映画館、選挙か。まあオペラハウスのスクリーンでしょう。オペラハウス前のスクリーンからだな。素晴らしい歌声だ。芋っぽい、そういうあなたはコフキ芋、そんなあなたに塩少々。それにしてもこれオペラを生中継してるってことだよな。本当で今お芋って言った。みんなタダで見られちゃうわけか。ブロッサムの街って太っ腹だな。また言った。なんだ。お、ママ、ここにおのぼりさんがいます。ダメですよのぼるさん、人を指で刺してはいけません。めちゃめちゃのぼるっていう名前に明らかに悪意を感じるけど。こらジュエルちゃん、あなたも睨まないように。ジュエルちゃんかわいい。ジュエルちゃんって書いてやれよ、ドーベルマンって書くな。ふい、さっきまんまのドーベルマン、警察犬が可愛く見えるレベルだ。耳がピーンしてるで。のぼるさん、
あなたはダイヤモンド級の紳士になるのでしょう。失礼はきちっとお詫びしなければなりません。はい、ごめんなさい、おのぼりさん。おい、おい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 。あ、いえ。おいおいしか言えねえな。親子揃ってでっかい宝石つけてる。うわ、犬の首輪にまで。おい、ディスカードの幹部か。覚悟しろ。ねえ、おのぼりさん、アッカルド劇場のショーはもう見ました？名前ぐらい聞いてくれ。そこのオペラもちゃんと中に入ってみた方がいいですよ。どっちの劇でも僕のお店の宝石が使われてるんです。ああ、なるほど、宝石商なのか。ノボルさん、無茶を言ってはダメです。あなたはパパラチアサファイア級の紳士になるのでしょう。もう格が上がったな。この方たちをよくご覧なさい。わかりますね、品格、大金、宝石とは縁遠い方々です。1/2、犯罪者、どどん。彼らはラフにチープに石ころ級の旅を楽しみたいのですよ。子供には何も言えねえけど、母親にだったらブチ切れられるぞ。もうめちゃめちゃ失礼すぎるだろ。言ってやれ、アロン。ひどいよ。まあ俺実際こんな雨にあったら、はははって笑って避けちゃうと思うけど。そんな方々には博物館や大衆酒場、屋台もございますわ。あ、いいね。根を張らずそこそこ楽しめましてよ、きっと。すげえ余計なお世話と失礼な悪態をついてくるな。いいね、大衆酒場、屋台で一杯ってのも捨てがたいや。うぃドーベルマンはどこにその怒りを感じてんだ。あわわわわ。まあごめんなさい、この子安酒の匂いが苦手で。つくづく失礼。あー、匂っちゃったか。安かろううまかろうなんだけどな。なんで寝てんの。野生の勘が震えたね。ウドギ、打剣に食らい負けしてんじゃねえぞ。どうして犬と食らいで勝負せにゃならんのだろう。まあまあ、ジュエルちゃん、そんなに震えると首輪のダイヤが落っこちてしまうわよ。ダイヤだ、ガラスの間違いだろ。え、ガキがつけてるダイヤも偽物、本物はてめえの分だけだ。何？え？僕のダイヤ、偽物なんですか？そんな、誰にも見抜かれたことないのに。この男、レッドダイヤ級の鑑定官。さすが怪盗ビースト。すごくプルプルしてる。なんか、あなたの家族はみんなスライムかなんかなんですか？ああ、忘れてたけど、怪盗ビーストって宝石強盗だったな。うんうん。私たち、そろそろ失礼しますわ。ノボルさん、行きますよ。はい。石ころの皆様、またね。おのぼりさんより格が下がったよ。こっちは。石ころつけてんのはてめえだっつのクソガキ。大人だな、アーロン。何だったんだ一体今の流れは。必要だったのか。ああ、何これ。ああ、ダックスフンドより長いリムジン。お待ちください旦那様、こんなさすがにいただけません。出た。気持ちですのでお気になさらず。
美形すぎでしょう。どこかの御曹司？うん、大犯罪者。お待たせして申し訳ありません。いえ、というか待っていたつもりは。飛行船でも申し上げた通り、私はあなた方のもの。決して離れるつもりはありません。すごいな、その忠誠心。え、マジで本当なのかな、これ本当に言ってんのかな。ただあいにく公共交通機関が肌に合わないもので、リムジンをお借りした次第です。抗議的に言えばリムジンも公共交通機関では。そうですか、飛行船には乗ってましたけどね。そうだよな。すごい犬猿の仲のようだ。それにしても美しい街ですね。ここでは獣のうなり声までメロディアスに響く。木馬さんはこの島のご出身でしたね。さぞお懐かしいのでは。あ、そういえばそうじゃん。懐かしいっちゅうか、川に過ぎててたまげたよ。アッカルドさんも相当やり手だわ、こりゃ。アッカルドさん？アッカルドさん？それはダレッルドさん？この島を発展させた外資系の実業家。ブロッサムの交通網や娯楽施設はほとんど彼が作ったらしいよ。すげえ。へえ、すごい人なんですね。豪腕ビジネスマンだ。うん。俺が島を離れた頃はまだ開拓初期って感じだったのに、よくぞこれだけ。ずいぶん長い間お帰りになっていなかったんですね。トシコ、20年ぶりとおっしゃっていましたか。故郷が恋しくなりそうなものですが。そうね、行く先々でいろんな恋をしてたからね。直近では一途な CA さんに。恐れ入ります。おい、おっさん。なにアーロンのことももちろん愛して。殺すぞ。いつまでもてめえらの茶番に付き合ってられるか。どこにいんだよ、ディスカードの情報を持ってる昔馴染ってのは。そうそう、それが大事よ。ああ、ごめんごめん、待ち合わせ場所は多分この近くなんだよ。島一番の劇場の真ん前に噴水があるらしくて。お、あれかな。同日夜、アッカルド劇場前噴水広場。あー、すごい花火だ。あー、綺麗。あ、出た。なでしこちゃん、久しぶり。なでしこちゃん、止まれ。え、君たちも打ち上がるぞ。爆弾。